か。全員即死した。でチェスト1個しか残ってないのがやばい。あ、そうだっけ、まだそのチェスト今俺間違えて右クリックで壊しちゃった。最後の1個も延長が。気をつけてこの右クリック。ウィークモードでめちゃくちゃ強いから。やば、ウィークだって弱いとか意味じゃなかったっけ。そうだよ、ウィーク。そうだよね、ウィークでこれでしょ。ワンパンでここまでやるのはやばいな。やばいな。え、ちょっと向こうの砂漠の方に行こう一回。そうだね。あ、埼玉モードってのがある。あ、埼玉になれた。何、埼玉になれたぞ。来た、埼玉だ。ほんとだ、埼玉だ。ワンパンマンの、こいつワンパンするか。ワンパンしてくれ。オッケー、ワンパンチ。何が起きた今。あ、やば。え、あれ、まさか園長。園長初期スポーンです。ごめん園長、絶対俺だそれ、さっきのワンパンチ。さっきワンパンチ。マジか。まずワンパンで村人の命だけでなく園長のベッドまでも破壊するとは。やば、とんでもない。これはとんでもないカルマを背負ってるぞ、ペンティ。とんでもないカルマ背負ってる今。ちょっともう一回さ、ペントがそのさっき村人を、はいはいはい、殺戮したやつやってみてよ。オッケー、シリアスモード、向こうに向かってやるぞ。向こうに向かって、あの山を蹴散らしてくれ。うん、行くぜ。うん、ワンパーンチ。うわー、うわー、うわー、やばすぎる、やばすぎる、やばすぎる、やばの中心、やばの中心がすげえ割れながらめっちゃ綺麗に開いたな。めっちゃ綺麗に開いたな。めっちゃ綺麗に開いた。これはすごい芸術だな。やば、これは村人死ぬわ。はあ、すげえ。逆にすごいね。これはすごい、これすごいな。なんか歴史に名を残したんじゃないか、うん、残るよねこれは。とある昔ワンパンマンペンティは山に大穴を開けていきました。この大穴の名前は大穴マウンテン。そのままじゃねえか、そのままじゃねえか。あのひねりもねえな。ちょっと待って、 大穴マウンテンのさ近くに来てみてよ、うん、すごいよ。近くに来て来たらね、トンネルになってる。うわ、これです、トンネルになってるでしょ。すごいな。うわ、ナイスパンチ。あれ、なんか人の口に見えない、あれ、あの穴。うん、なんか上の方に目があって、あ、はいはいはい、